岸田総理大臣はフィリピンとマレーシアを訪問するため日本を出発しました。中国を念頭にした連携強化が狙いです。今回訪問する2カ国は南シナ海の領有権をめぐって中国との対立を深めていて、抑止力の向上に向けた協力がテーマとなります。法の支配に基づく、自由で開かれた国際秩序の維持を通じて、人間の尊厳が守られる世界を目指していく。フィリピン、マルコス大統領との首脳会談では、同志国の軍に防衛装備品などを提供する新たな枠組みを適用して、沿岸を監視するレーダーなどを提供することで合意する見通しです。また、日本の総理大臣として初めてフィリピン議会で安全保障について演説します。2カ国目のマレーシアでも安全保障分野での連携強化を確認する方針です。岸田総理は中国の脅威を共有する2カ国との連携を強化し、安全保障環境の改善につなげたい考えです。